でちょっとゆたが言った方がいいですよね。あいつ昨日テレパシーで、ね、あちょっとさ、ゆうべマジでみんなで、ああ、うん、ああ今矢尻とも矢尻も昨日、うん、チェンジとも、お前んちってガッチェンジとも、お前んちってガッた方がいいだろうみたいな感じで、うん、すげえテレパシーでやってくれてて、うん、なんか俺は圭吾君をとか言って、うん、兄貴が裏切ってくれればとか言って、うん、矢尻のこと誘ってるから、うん、矢尻はもうやんそういうのやんないだろって。で、うん、まあ、やぶっちゃけ矢尻は不良戻るじゃないですか、多分。うん、多分戻るんですよね。伝わってます。俺とも連絡取らないようにしてるんですよ。それでもヤクザやめろみたいな感じになっちゃう。うん、あいつ、ユタがバカだから、うん、そういうのも分かってないし、うん、ねえ。で、矢尻が、俺押してるから、うん、ねえ。あいつすげえバカですね。あいつだって俺のこと昨日お前行ってこいよって言われて、なんかお前、いや俺は圭吾君を打ちたいですとか言い出したから、うん、鉄砲でね、うん、言い出したから、うん、もう本当舐めてんのかみたいな感じで、うん、もう本当にいい加減にしろよって言って、うん、何じゃ待ってるよって言って、うん、じゃ打ってみろよ俺のことって言って、うん、でそれでちょっと追い込んで、テレパシーで追い込んでたんですよね、うん、あ多分もうラオ君分かると思うんですよね。ラオ君も大将君もテレパシー聞こえてたからやっぱ、うんうん、それは思った、うん、ねえ、あいつおかしいっすよね、うん、お前がカッコつけるところじゃなくて、うん、お前そんなので、ね、矢尻がビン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 感じてるから、うん、ねえ、そうっすよね、テレパあいつおかしいっすよね、うんうん、ありがとうございます、うん、大丈夫っす、大丈夫っす、ほんとビンビン感じてるから、うん、敬語のテレパシーは、うん、本当に。あね、うん、でも、ヤジにも俺んとこ来んなよって言われて、うん、いや、兄貴が裏切ってくれれば、圭吾君をとか言って言ってて、うん、裏切んねえみたいなね、いや、うん、お前、本当いい加減にしろよって言って、お前、うん、お前、大関とやってるよって言って、もう俺とか、うん、絶対、いや、兄貴、大関君ととか言って、なんか言ってるから、うん、